はい、深夜です。今日はですね、突然発表になったインドのスズキの V ストローム250なんだっけ SX ってつくのかな。日本の V ストローム2気筒のやつと全然違う、ジクサーの揺れ単気筒のエンジンを積んでるらしいんで、その映像をちょっと見てみますね。おスズキ、これ DR1050 のやつとなんか色もデザインも一緒ですね。だって前の V 型の時の V ストロームだと丸めがここにあって、ちょっとこう形がねもうちょっと縦だったね。ここ前に斜めになってるでしょ。昔の DR800 を思い出させる感じですね、ちゃんと。てか250だよねこれ。250って書いてますよね。250。ホイールが前後でサイズ違いますね。これ17かな。SX, the master of all adventures. This sporty adventure tourer is a lightweight, versatile crossover. オレンジもあんのね。赤かな。オレンジか。おさすがインド、ああいう路面はね、ほんと一般道であるって言ってたからね。It is an engineering marvel that comes with Suzuki's patented oil cooling system introduced by Suzuki to the world. あれね、もう完全にジクサーのエンジンです。ジクサー SF、ジクサー250。ネイキッドもあれも一緒ですね。うおー。ちょっと待って。ステップがですね、あれネイキッドともちょっと違いますね。ステップはもうちょっと前に斜めになってるはずなんだけど、これちゃんと上向いてるね。お多分ね、角度変わってるよ、ステップ。なんだ、ピストンの表面のこのフリクションに対してのあれが加工がされてるってなってますね。かっこいいねこれ。ヘッドライトがこれジクサーのネイキッドっぽい感じ。ライトウェイトシャシーって書いてあるけど、一応見たデータだと160キロちょっとかな。あ、いいね。てかこれジクサーそのまんまだね。お、メーターかっこいい。お、いいね。ナビゲーションなんてついてるこれ。まあこれ日本用じゃないから、まあ日本に入ってくるときはまた違うかも。おー、前からのデザインもかっこいいね。お、これね、ヘッドライト周りのLED ね。これは一緒でしょ。後ろもなんかジクサーそのまんまだね。すごいね。やっぱ19インチだ。フロント19だ。じゃあ後ろ17でしょ。17で。これ結構ね、タイヤ選べるんでね、19、17はいいですね。これジクサーのダブルで出てるやつまたちょっと変形バージョン。角張っててかっこいい。アンダーカウリングと。鉄かな。止め方が鉄っぽくない？
まあこのデザインはいいですね。結構やっぱオフロードは黄色ですね、鈴木。スタートのね、スタート面白いんですよね。ジクサーもそうだけど、ワンプッシュでずっと押し続けなくていいの。プッて押すとキュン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 ブブーって一回押すだけでいいっていうスイッチなんですよ。お、USB のソケットついてるのはいい。何ワットまでなんだろう。ナックルカバーはどういう止め方？ミラー止めだね。あ、これ大事。これ後から買うよりは最初からついてる方が楽だもんね。高さ調整とかあんのかな？さすがにないか、それは後から部品で出るから。あ、ラバーがついてて外したらあれガタガタになるんだ。アクセサリー、アクセサリーはエンジンガードがありますよって。ここ何がいいってね、揺れエンジンってラジエーターが前にないから飛び石で当たる部分が少なくて済む。揺れのね、クーラー、オイルクーラーがちっちゃいから飛び石のね心配が減るっていうのがいいね。かなりシート高低いんだねこれ。データが835かな。シート高835。これはですね結構びっくり。突然これ発表でしょ。今までねジクサーでオフロード走れるようにかなり改造してね、なんだろう、エンデューロ出たりモトクロスも出ました。でいろいろ問題点が出るわけですよ。もちろんねロード用にできてるジクサー SF250 だったんで、それをダート仕様に作っていた時に、まあフロントタイヤが17インチっていうのはやっぱりこう不安定で、まあギャップがあった時に乗り越えるのも結構大変だし、これあと19インチでこう、まあ、ジャイロ効果でタッチも強くなるし、まあ、グイッて寝かすのは自分の意思でこう寝かす感じ、曲がっちゃうって感じじゃなくてね。だからまあ限りなくオフロードバイクになってますね。まああと19と17だからタイヤもかなり選べるし、あとはやっぱり気になったのはこのステップ。おそらくですよ、おそらくこれヒールが当たるところはアルミだけどステップを乗せるところは鉄を使ってるとは思うんですよね。色が2色あるでしょ。黒い部分が鉄なんじゃないかなっては思うんですよね。っていうのもジクサー SF でねモトクロス出た時にジャンプで着地で、ベースのアルミがポキッと折れました。やっぱりロード用だったんだなっていう、まあ予測してたんでそれわかるんですけど、オフロードバイクであそこにアルミ使うのってないんじゃないかな。フレームがアルミでもステップのブラケットは鉄なんですよ大抵ね。だからこれも多分ここ鉄ですねちゃんと。でアンダーカウル、まあスキットプレートって言えばいいのかアンダーガードって言えばいいのか、まあジクサーでも作りましたけど、これがね鉄なんだろうとは思いますね。エンジンに関してもまあ見た目はねもうまんまジクサーそのまんまですけど、エンジンのパワーに関してはインドのスズキのホームページには 26.5 で9300回転って書いてますけど、まあ日本のジクサーの SF250 とほぼ一緒。まあ日本のは26馬力で9000回転とか、まあ数字的な話ね。だからまあ基本的にエンジンは丸まんま一緒でしょうね。ただねジクサーでオフロードをそのまま走ると下があるエンジンではないんですよね。オフロードみたいに下からバーンってトルクが出るエンジンじゃないんで、このエンジンがどこまでオフロード寄りに、まあ例えばフライホイールを重くしてあるとかなんかあるのかなと、ちょっとそのまんまで作ってあるのかちょっとその辺は気になりますね。まあ、とにかくジクサーでオフロードやるとちょっと下の回転がないなっていうのが
その代わり上まで回るっていうイメージなんで、オフロードバイクとはちょっと違うなと。ミッションがね分かればね。まあブレーキもね多分これまんま一緒だね。フロントが大きくなってるわけでもなく小さくなってるわけでもなく、そのまんまジクサーのそのまんまですね。あとサスペンションジクサーの SF、 まあフロントのストロークを測った時に10センチぐらいしかなかったんですよね。だけどこのモデル見ると120ミリって書いてる、まあ12センチストロークあるって。12センチでしょ。12センチだからまあそんなにはないですね。ただもともとジクサー自体がオフロードで走りやすかったんで、まあこの大きさというか重さになってもまあある程度は普通に走れんじゃないかなと思いますね。前言ってたのはね、そうサスペンションはね、まあ、120ミリ、まあ12センチのストロークって出てますけど、まあインドの路面、まあ僕インドもまあネパールとか、まああの辺の路面は走ったことあるんですけども、急に穴ぼこ開いてるんですよ。で僕インドのジクサーのコミュニティに入ってるんですけども、向こうの人と話しました。ジクサーで、130キロで走ってたら穴ぼこ開いて吹っ飛んだと。だけどバイクは何ともなかったと。っていうコメントがね書いてて、やっぱりあるんだと。まあ他のメーカーの話を聞いた時に、バイクが壊れた時になんでこんなので壊れるんだって文句が来るっていう話がね、前そういう話をね聞いたことがあって、まあジクサー作る上でやっぱりそういうテストはしてるなと。だからこれもまあ元がジクサーの多分フレームから何から使ってると思うんで、まあ普通にラリーやる分には何にも問題ないと思いますね。っていうかね、まあいろいろまあ大変なのがこのリアサスがね、そのスイングアームに対して、リンクなしでダイレクトにつながってる、まあリンクレスってやつですね。なんでまあバネの調整できるとはいえ、まあ走りの制限はかなりありますね。だからオフロードでガンガンっていう仕様ではない気がするけども、普通の日本国内でラリー走ったら、まあ、そんなモトクロスみたいなコースあるわけもないし、もう崖登りみたいなラリーもないんで、普通にこのストロークで十分走れると思いますね。これにまあこれは限りなくアスファルト用のタイヤですけど、もうちょっとゴツゴツのタイヤ履けばもう全然どこでもいけると思いますね。で車体の重さが167キロでしょ。ジクサー SF は150、まあほぼ160か、160がちょっと重くなってますね。まあこのアドベンチャー仕様なんで、まあ多少重くなるのはしょうがないかなと思いますね。サスペンションは SF250 よりも硬くなってんのかな、ちょっと気になりますね、その辺は。シート高もうね835とか出てますけど、ジクサー SF250 は800なんですよ。まあ全然許容範囲でしょうね。この細さとか多分そんなに変わるとは思えないんで、まあこの辺とかももうほんと内側スチールのフレームですからね。ただこれカバーで隠してあって、このブロックに見えますけど、これカバーですからね。基本的に一緒だと思いますね。タンクの出具合も一緒だし、上からカバーしてるって感じですね。かっこいいねこれ。じゃあ値段はいくらなのかってね、まあ、21万1600ルピールピーか。ルピーは分かんないな俺。今この国際情勢で値段上がっちゃうんで、まあしょうがないんですけど、まあ60万ぐらいになればいいな。
まあ60万以下になればいいかなだろうな。多分他のメーカーのものよりも安いですよ、インドのスズキはね。いやこれで国内のラリー十分じゃない？そもそも GSXR と同じ V 型のあのエンジン、ジクサーの250のが圧倒的に速いです。2気筒だと、まあ、125cc、125cc で2つに分けてるでしょ。まあ、だけど高回転はよく回ります。ただトルクがやっぱりなくなるんですよ。でオフロードで走る上でトルクっていうのは大事なんで、やっぱりこのね短気筒っていうのがこの V ストロームに積んだっていうのはねやっぱ大きいですね。パッと思いつくのがねやっぱり CRF250 ラリーありますよね。まあ僕もあれ乗ってたことあるんですけど、あれは重かったです。150何キロだけど、こっちの方が実際数字的には重いんですけど、あとはエンジンのパワーはどのぐらいの差かなって感じ。ジクサーはねやっぱりエンジンパワーあったんで、それがどのぐらい反映されるか。まあこれでオフロードガンガンっていうよりは、まあとにかくラリー、ツーリング、そういう林道を軽く走ったり、まああとは僕みたいな168センチ、まあ170切ってるぐらいの身長の人が乗るにはちょうどいいと思いますね。多分ね体に合うと思うんだよね。まあまだねインドのスズキの話なんで、まあ日本で発売するとはまだ言われてないんであれですけども、まあ近いでしょうねこれ。いやー欲しいなこれこれ乗ってみたい。いやーこれ乗ってみたいねこれ。まあやることって言ってもほとんどないね。ジクサーからラリー用に改造したことを考えると、これはオフロードタイヤ履いておしまいって感じですね。タイヤつけたりなんかできるし、まあ多分軽量化って言ったってもうほとんど軽量するとこないだろうしね。まあもともと鉄の塊でしょうからね。これは気になるバイクです。まあそんな感じでインドのスズキの V ストローム 250SX でした。いやびっくりしたこの発表。それではチャオチャオ。